ございます。めちゃめちゃ曇っております。今日はおばさんツーリング部の部活です。めちゃくちゃ曇っておりますが、南伊豆に菜の花を見に行きたいと思います。結構ね、夜中まですごい雨降ってたんで、まだ道路が濡れてるんですけど、よいしょ、スウェンの前に集合ですが、まだ誰も来ていない。ポケット閉まってるかい？全部閉まってるかい？さっき開いてたけど大丈夫？そう、いろんなところがね、開きっぱなしになっている、よく。そうだね。ちゃんと開きっぱなし。スタートぐらいはちゃんとしないとね。なんかね、結構気づくといろんなところが全開で走ってるからね。あるある。あったよね、小学校ぐらいで。チェックインあったよ。あったよね。うちのさ、学校のね、あの鶏とか？鶏、オンドリがさ、バカ凶暴なんだよね。すごかったよね。襲ってくるよね。そう、足ガンガン蹴り食らったもん。こっち以外はみんな知ってるんだ、あの鶏を。ああ、そうだ。そうだよ。そうか。あのでっけえ鶏ね、オンドリ。かかったよね。でかかった。ご飯くれるって言って入ってくのに、なんで怒るの？やだ、ちょっとあれ怖い。私鳥年だけど鶏怖い。あ、そうか。そう、鳥年だね。鳥年だけど鶏怖いんだよ。鳥とイノシシしかいないでしょ、ここ。いや、ここネズミもいるよ。あ、ネズミいる。早生まれ誰？チュウ。はい、私、まあ言われてみればネズミだね。わかんない、そうなのかな。どういうこと？そう、ちょっと小動物っぽい感じ。ああ、いいじゃん、それ褒め言葉じゃん、それ。そうそう、そうそうそう、小動物っぽいなんて。それが褒め言葉だけどさ、可愛らしい、ね、裏があるようだね。ね、あ、いいね、富士山。富士山綺麗、めっちゃ綺麗じゃん。ね、今日はいい富士山だ。雲海が下にすごいね。今日登ったら見えるんだろうね。うん、3月にしては綺麗。あ、そう、綺麗綺麗。気温が上がるとまたモヤモヤしてくる、ね。あ、そうだね。ガスっちゃうっていうか、霞んじゃうからね。そうそう。そう、この間キャンプ行った時、なんか もっとね、そう、薄かったもん、富士山。霞んで。薄かった。うん、なんか、あれでしょ、なんかさ、温泉のさ、絵みたいな。そう、なんかね、なんかぼやーっとしてたもん、富士山。でも最近あんまあれだね、富士山描いてある温泉も銭湯もない。銭湯ね、そうね、あんまり、あんまり見たことないとか行ったことないね。ないね、そういえば考えてみれば、実際お風呂って銭湯で見たことあるかわかんない。そうそう、あの富士山の絵さ、本当に見たことあるかはさ、微妙だよね。どこで見たんだろう。東京の方が多いんでしょ。あ、そうなんだ。あえてさ、この辺は富士山見えるから描かないのかな。そう、そういうこと。そうなの。いや、だって、ね、温泉とかさ、とかで見たことないよ、私は多分あの絵。こっちはそれも入らない。こっち入らない。そもそもね、温泉入ってもね、そんな見る余裕もなくね、のぼせちゃうからね。どこで見たかも覚えてん。トラさんとかで見たのかな。見たことある？わかんない。テレビじゃん、それじゃん。イメージはあるじゃん。あ、そう、だから映画とかテレビでしか多分見たことない。そうそう、テレビとかしか見たことないね。うん、ああいうなんか鎖かたびらみたいな、なメッシュのシャツ持ってんだよ。まあ、鎖かたびらじゃないよ。鉄でできてないよ。あのね、登山用のね、何、汗かいても、登山用で、そうそう、汗かいてもシャツがね、冷たくならないように下にメッシュのシャツを着るんだよ。そう、それをね、着ると夏ね、こう T シャツがペタって張り付かないっていう。あ、もう T シャツ分野だから、それだけで肘あととか。そうだけどね、それだとちょっとね、あのスケルトンだから下のブラとか見えちゃうんだけど、いいかな。一緒に走る、見えるブラでいいんじゃない。見えるブラだったらいいんじゃないかな。あ、見せるブラ で、 ブラです。見せるブラ。そうそう、あのレースのブラとかだとちょっとどうかなと思うけど。いやいやいや、危ないから。なんなら自分も危ないけど、周りの運転手さんが危ない。
周りも危ないから周りが気が散って危ないからちょっとねあの人何着てんだろうみたいな気が散っちゃうからもう多分2度見3度見までそうそうそう事故率上がっちゃう、ね、そう危ない捕まっちゃうマジで怖い怖い、まあ、なんならこのたい焼きとコンビーフもかなりみんなの気をそらしてると思うけどね全然気づかないと思うよ分かんないでしょ。だって私今日自分が背負ってるのはなんでごっちゃんそんな反応するんだろうってもう自分は見えないさっちゃん分かってないよ。いやさっちゃん分かってると思うけどどうだろう分かってても別にふーんって感じだと思うけどまたやってるよ、まあ、バカなのやってるよなってねすごい決めたこと言うんだよそれが珍しくさっちゃんが食いついて私のこれ見に来た。あそうなんだ欲しいのかな珍しい欲しくはないだろうね絶対欲しいのかなおたくら兄弟には多分好みじゃないと思うねすげえ暗いんだけど本当だよ変わっちゃったマジでめっちゃ曇ってんじゃんママで調子よく咲いてるね桜今咲いてたね本当でももう葉桜になってたから河津桜かなあれねそうなんだね、うん、ねえ色の飛んだ葉やだねどれくらい種類知ってるの桜ソメイヨシノと河津桜しか分かんないよあと八重八重桜八重桜なしだれ桜山桜しだれ桜あ山桜ねそれって名前 あと葉桜葉桜は違う葉桜違う葉桜種類じゃない葉桜種類じゃない逃げやりだなそうなんかとりあえず一つでも知ってみたかったそう桜餅それも違うわ違うかなあ違うあのねあれ美味しかったねあそこの河津桜の桜餅美味しかったあったかいやつあったかいやつあの、うん、ピンクの唇みたいなやつあそうそうそうなんかねおじさん焼いてるやつおじさんが焼いてるやつペロンペロンってこういう包むやつペロンって包むやつ、うん、なんかこうピンク色のさ楕円に焼いてさそうそうそうパン粉で包むやつなんかさ作ったやつ焼いてたよねもうできてたやつ包むところまでは見てない道明寺じゃなくて道明寺道明寺って何道明寺ってさお餅でピンク色してて、うん、半殺しになってて半殺しって何半殺しって餅お餅をさ突き具合だよねそう突き具合半殺しって言うの怖い怖い言うだよ怖い急になんか凶暴な話だったからびっくりした今ちょっと一回ここのセブン止まるね、はい、この後右が手まで走るからね、今雨降ってる？なんかねポツポツ来てる、ポツポツしてる。うん、なんかシールドが、そう、シールドポツポツ。なんか汚いよね。うん、シールド、うん。よかった、私だけじゃないね。そこだけ降ってるでしょ？大地三章だよ、大地三章。もうかっこいいな、なんかそんな歌あるよね。うん大地を愛せよだよあ、そうそれそれそれでしょなんか合唱コンクールとかで定番な曲っぽいね我ら人の子のすごいごっちゃんちクラス歌ったしょ歌ったんじゃないクラス多分歌った気がするあ、てかね子供だったか子供が歌ったかもしんないここだったここだった止まって止まってじゃあ待ってこの次この次で曲がるここだった次そうそうだったみたい、ね、あれはわかんないよね確認したでもこれさこれってこっから曲がってもいいかな入れんの一度に大丈夫この間確認したこれだってここは曲がっていいんだよインターチェンジインターチェンジ入っちゃうな今あ入んない入んない手前でちゃんと曲がんないと有料入っちゃう手前で曲がんないと有料入っちゃう入れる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 通行この先40メートルここまではここで右ここここ左に曲がるってことねここまでは OK だからここはいいねうんそういうこと、うん、そういうことかさっきのところで曲がれなかった場合はこうやって行けばいいあはいご苦労さんでしたー
できたね。よかったね。だいぶ明るくなってきた。どうしようかと思った、さっき。なんかでも今日でしょ、クロスカブの新しいの発表になるの。あ、そうなんだ。そう、なんかさ、その緑の色もちょっと変わるって言ってたよね。めっちゃ型変わるの？型変わらない、ほとんど変わらないみたい。ただディスクブレーキと ABS がついて、あとね、あれだって、なんかあのメーターのところにあのシフトインジケーターを作って、標準で。もうさ、私たちさ、いらねえって感じしない？いらないよね。なんかもう2足でも3足でも走ってきて、そう、結局そういうことなんだけどさ、でも確かにさ、カブに乗り始めた頃って結構不安ではあったじゃん、うんうん、今何足なんだろう、1足で走り出さなきゃってさ、思ったけど、そう今何足でもいいよ。そう、なんならね、4足でも走り出せるしね。そう、でも確かにカブ初めての人とか免許取ったばっかの人は多分シフトインジケーターあった方が安心だろうから。そうだね、うん、ループ橋。そう、はい、ループ橋でーす。落ちませんように。落っこちねえよ。半径40メートルだって。半径40メートル。はい、やった今。グイーン。鉄を落として倒し。クロームだったの。すげえ、なんか目回ってきた。ちょっといつまでぐるぐるしてんのこれ。ね、結構ぐるぐるだね。マジぐるぐるじゃん。こんなぐるぐるだけど。ねえ。マジぐるぐるや。こんなぐるぐる。そう、今度ほらダックスっていうのが出たじゃん。ね、あ、なんかかっこいいね、あれね。ダックス出るんじゃないの？もう出たの？あ、で、今日それダックスも今日だったかな。今日？なんかそれもね、あれなんだよ、ロータリーなんだよね、ミッションが。あ、そうなの？そう、あれもだからクラッチないよ。もともとそうなんでしょ、あれ、ダックスっていうのは。かわいいよ。買えばいいじゃん。私いらない、これあるから。だから株からあれに乗り換える理由がわからない。乗り換えない。乗車ますます意味わからない。あれだってさ、キャンプ行けなそうじゃん、あれ。あれでキャンプ行くのきつそうだから、いらない。キャンプ行かなくていいと思うんですか。いや、だってそもそもキャンプ行くために私はカブを買ったんだから。なんかほら、いろんなところの YouTuber さんみたいにさ、どんどんバイク買えてさ、なんかそれ宣伝する動画を勝手にあげればいいじゃん。勝手にあげちゃう。勝手にあげちゃうんだね。まあ、あげるのは勝手だよね。あれ、宣伝インプレッション、市場インプレ動画みたいな。うん、あ、そう、そんなの、うん、え、これ国道なんだ、これこの細い道。道なんだ。国道なんだね、これ。ひどい方の道じゃない、うん、国道じゃない。まあ、カブだったら楽勝ですけど、車で走ってたら、これ国道かよって切れるやつじゃん。あ、綺麗なお姉さん。本当だ、お姉さんだ、ね、お姉さん、綺麗なお姉さんだ。綺麗な感じだね。うん、なんかこういう仕事しなさそうな感じの。綺麗なお姉さん。綺麗なお姉さんだった、マジで。あ、とんかつ初めてここなんだ。豚の顔、この。左。豚の顔が。有名なの、めっちゃ有名。無限に出てくるってやつ。950円。そう、減るとね、乗っけられちゃうっていう。え、とんかつが出てくるの？とんかつじゃなく、とんかつは多分乗っかんないんだけど、ベースがあって終わりだけど、うん、スパゲティとご飯とかかな、なんか男だといっぱい食べさせられちゃうとかって。へー、食べさせられる。あっといや。あ、これがだから右側が下田駅でしょ？違うのか？そうだよね、そこにさ、黒船あるよね、そこにほら。ある、あった、あった。ある。そう。右側、ちっちゃいな、船。これ？これ、黒船。開国してきますか？うん。開国してください、つって。
誰の真似ペリー、ペリーの真似、ペリーの真似ペリーがそうやって言ったんじゃない開国してください開けてください開けてください装置ら6人開けてください本当に開心今日絶対枕元に立って怒られると思うよいや違う違うあのさそういうの知らないなんか流行ったのさペリーのさあの 音声みたいなのを誰かが作ってでそれがペリーの音声をそうペリーが開国を迫った様子を誰かが音声にしてでそネタネタでねそれがね一時期 ネットでハマってすああの流行ってめちゃくちゃさのあのこう拡散されたんだよそれがね開国してくださいっつってんの本当にそうだったもうつって鎖国ばっかしてないでもうつって開国っつってねあ泣き落としだったんだそうで、ね、お茶も出さないのここんちはっていうね音声がね一時期流行ったんだよ探してもうまだあるかわかんないけど貼り付けてペリーさんすげーへえ落とされてわあびっくりしたわあわあまだ来るまだ来るわあまだ来るわあなんやねんなんやねん昔の人はマスでもあれやるんだよね昔の人私たち現代っ子だからやらない私たち現代っ子だからやらないよ昔の人か言い方変える昔から乗ってるそうそうねそうね絶対私たちより若いはずだからね今の人たちなんかこの辺もちまちま咲いてるねあの花ねえあるねみんな植えるんだねえ、菜の花って種飛ぶ飛ぶんじゃない飛ぶんじゃないじゃああれ野良野良野良犬とか野良猫とか聞いたことあるけど野良菜の花ってあんま聞いたことないよねいや、だまかないだろ野生とか自生してるって言って野良菜の花だよこれはこれもノラ？ノラっぽくない？はい南伊豆町皆さんノラでもう盛り上がってるけど南伊豆町に入りました。道が店がたこ焼き店とか。えでも駐車場ある？車止めれるとこあんの？あそこに車いっぱいある。あの辺行ってみる。すごいね。本当だすごい。でしょ。車のとこを目指していけばいいね。うん。こいつはすげえや。あ、くそ。ほら。くさ。くさ言うな。めっちゃ。ここここ。今ここここ。そこ。ここ入るの？ここじゃないの？今そこだね。これだこれだこれだ。はい。これでしょ？ここだよね。U ターンします。そう。あ、ちょうどほらここら辺さ止めるとさ。うん、ちょうど花の花の前で撮れるんだけど、あもう土行けばいいや、そっち。あ、どこ？ここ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 ら辺ほら。ここで。ダメね。あくっそ。あくさ言うな。私この匂い嫌いじゃないけどな。くっちゃ。よいしょ。すごいすごいすごい、いいじゃんいいじゃんこれ。花とおばさん。キャッキャウフフしてる柿フライ定食うまそう食べれるえこれが何これおまかせ海鮮丼 そして私のが柿フライ定食です。これがユンさんの焼き魚定食。ドラえもん見たくなっちゃったで、かおちゃんとみっちゃんはおまかせ海鮮丼です。
味しい。お味噌汁美味しいね。穴が入ってる。あ、違う、貝が入ってる。何これ。え、貝なんて入ってない。違うやつ、ね、え、こうほら、だしの貝みたいな。ちょっと待って、入ってない、入ってないよ、そんな。すげえ、岩山みたいなやつ。岩じゃない、それ。え、これ、あったかいやつ。岩だよ、それ、きっと。あ、これ岩。あ、そうかも、ね、そうじゃねえでしょ。お昼ご飯を食べたのにもかかわらず続けてたい焼きを買います。こんにちは。3匹で1個で200円になるので、綺麗だった綺麗だったよ。